ソニーのワイヤレスサーバー WGC20 をご紹介します。無線 LAN で SD カードのコンテンツをワイヤレスでスマートフォンに転送できるアイテムです。今こちらのワイヤレスサーバーをこちらのスマートフォンに接続しています。ワイヤレスサーバーの操作はスマートフォンのアプリファイルマネージャーで行います。こちらがファイルマネージャーのホーム画面です。まずは SD カード内の写真を見てみましょう。大量の写真もワイヤレスで転送し瞬時に表示します。さらに写真だけではなく PDF ファイルや音楽ファイルなども表示することができます。さまざまなシーンでマルチに使えます。さらにこちらのワイヤレスサーバー、モバイルバッテリーとしても機能します。スマートフォン1台をフル充電することができるバッテリーを搭載するので、いろいろなシーンで活用することができます。